と全然違う。あら、へえ。ドミノ遊園地がサマープールオープンだって。ウォータースライダーもあるのか。ねえユーギ、行こうよ明日の日曜日。じゃあ決まりね。何時オープンかな。やっほー。あ、入場券を買わないと。お待たせ。ここに来たならまずあれやんなきゃね。行こう。面白かった。もう一度滑ろうか。眩しい。ユーギ、あの時の。なんだ、気のせいか。普段の遊戯はまるで子供みたい。だけど私を助けてくれたあの人が遊戯だとしたら、危険に遭えばもう一人の遊戯が現れるの。やっぱりこの程度。遊戯の苦手な乗り物ってないの？そっか、あっち行ってみよっか。しかん、遊戯こいつエッチ、変なとこ触るの。城之内、あんたこそ一体何よ。何こそこそ後つけてたのよ。ちょっと遊戯、遊戯次は鬼ごっこ、あんた一人で私を捕まえること。ありがとう遊戯、また助けてもらっちゃったね。あ、いつもの遊戯。何って、さっきまでのかっこいい遊戯はどうしちゃったのよ。こっちが聞きたいわよ。もう、でもやっぱり遊戯があの人だったんだ。それだけは確かね。